1951年、神奈川県に生まれ、高校卒業後、洋食の道に入り、27歳で早くも頭角を現し、店長となる。1986年、品そば屋を開業。2000年には、新横浜ラーメン博物館に出店。ラーメン界を常にリードしてきた佐野実氏。その類稀なる食材へのこだわりは、とどまるところを知らない。料理人佐野実氏が自らの足で探し求めた厳選一級品の食材の数々は国内だけではなく海外にも及ぶ。今回はその中でも独自に掛け合わせをして開発した山水地鶏の地岡山に同行取材させてもらった。目指すは西日本。新幹線で岡山市に降り立ち、そこから高速道路と山道を行くことを2時間半。中国山地の山々が連なる静寂な地にその鶏舎は存在する。この鳥はね、もう何ていうか、長屋コーチンとシャモと、あとまあ薩摩シャモっていうんだけどね、それとプリマスドッグ掛け合わせて作ったんだよね。だから僕は自信持って言えるのは、やっぱこの鶏肉は美味しいですよ。まあラーメン屋さんに関わらずっていうか、もう限らずですね、もうそこまでこだわって、血統から飼育環境までこだわってやっておられる方はちょっとお会いしたことがないですね。そうですね、もう鶏はやっぱ外に出すことによっていろんな品質にもやっぱばらつきも出てきますし、いろんな暑かったり寒かったりとか、そういう環境を受けやすいですから、死骸はやはり難しいです。まず、地鶏を掛け合わせから、オーダーいただくということがなかったんで、最初にびっくりしましたね。やっぱ三大地鶏を使うっていうところからスタートがありましたんで、名古屋コーチン、薩摩地鶏、比内地鶏とあっていろいろやってみたんですけど、そこに行き着くまでに非常に時間かかりましたし、クオリティを安定さすっていうことにやっぱり一番苦労しました。開発するまでに2年かかって、今それから品質安定するまでに3年かかりましたね。で、合計5年っていうことですね、はい。おお、この香りといい、これは絶対おいしいよ。うまい。なんかもう他の鶏が食えなくなっちゃうね、これ食べたら。うまい。うん、すごいね。こう甘みがあって、肉に弾力があって、こういう鶏じゃないとね、スープがねうまくできない。一杯の寸胴の中で、複合的な食材を使う中で、地鶏一品に対しても、地下水であったり、土を交えた餌を食べるであったり、環境っていうのをかなり意識した佐野さんなんで、豪快な佐野さんっていうイメージですけど、非常に繊細な食材の選び方、そして、ラーメン自体が非常に繊細なクオリティの高いものになったということは、一つの食材を作らせていただいてもう非常に嬉しいです。まずね、水はね、地下300メートルから掘ってミネラルがいっぱいっていうかね、栄養分のある水をあげてるし、餌もそばの葉っぱとかね、野菜類を、いっぱいあげて、まあそうね、それで環境もいいしね。やっぱりね、土もいいんですよ。で、鳥餌食べるときね、必ず土を食べるんです、土をね。だから土もいいし、
ね、環境この300メートルかな標高、うん、そんなところに経営者持ってる人あんまりいないんじゃない、うん、あのやっぱりね血統も大事だけど、血統、餌、水、それからやっぱり環境ね、この4つは大事ですよ。そんな食材を知り尽くした佐野稔氏が自ら開発し惚れ込んだ山水地鶏は、選び抜かれた食材とともに絶妙なハーモニーを奏でている。料理人佐野稔氏が唯一尊敬するラーメンの神様、大正軒の山岸和夫氏、ラーメンへの熱い思いが2人の対談を実現させた。大丈夫ですか？よかった、よかったですね。今もう店の方に。そうそうそう。あ、そうですか。どうもよろしくお願いします。もう山岸さんとの付き合いっていうか、もう10年ぐらい経ちますよね。長いですね。長いですね。もう最初は本当にテレビの方なんだから、番組でね、そうそうそう、一緒になって、で紹介されて、で僕とは全然まだ初対面だったんですね、あの時はね。でもね、なんかこうラーメンの話とかね、そういうことでこう気が合って、いろいろ、いやいや、ありがとうございます。山岸さんも僕もなんか同じだと思うんですよ。そうですね、ラーメンに思いっていうのはね、その人生っていうかね、ラーメン人生、うん、もうそのものだったね、私は。うん、ちょっと長く、やりすぎちゃったっていうか。なんていうんですかね、業界ではラーメンの神様。いやいやいや、そんなことないんで。いやいや、僕はラーメンの鬼って言われてますけどね。あの、それはないけど。いやいやいや、心は神様にはかなわないですよ。いやいやいや、うん、だから、なんていうかな、心が、心が、うん、神様あるから。僕もね、思いはね、すごいあるんですよ、ラーメンね。そうですね、うん、なんか人生と一緒だなと思ってるんですよ。そうです、うん、それでね、やっぱりうまいラーメンを作ってお客さんに感動させるっていうかね、それがすごい、これも一番 ね、喜びだね。そうですね、やっぱりこう食べ終わった後美味しかったよって帰ってくるとね、本当にわーっと思いますよね。それが一番 ね、こっちも嬉しい、ね、そうですね、まあ思いは多分二人とも一緒だと思うんですよね、ラーメンにかけて。それはもうね、これからもね、やっぱり大正軒の味は大正軒の味で守ってもらって、僕も品そば屋の味は品そば屋の味で守りますから。食材に関してもね、こうインターネットで調べて、もう電話一本でしょ、なんかね、こう自分の足でね、こう行って現場行ってその食材見つけて、そうですよね、うん、でまたこうね、いろんなことが分かってくるんですよ、そこ行けばね、そういう風にしてほしいなと、うん、現場行って探して、やっぱりそう行くそこまで行って食材探して、その時にわーって思う気持ちがないんですよね、だからそうですね、インターネットで引いてもダメなんですよ。だから現場行ってね、本当にわーって、僕なんかほら小笠原2回行ったんですけどね、塩でね、だけどそう行ってね、26時間かかるんですよ。行ってね、見つけた時はね、すごい感動ですよね、食材探しのあれっていうのはね、やっぱりラーメン屋としてね、その感動、それを今度お客さんに伝えると、味を出してね、それが大事だと思うんですよ ね、 うん、だからそれがね、今の若い人にそこがちょっと足んないかな、まあそうかもしれない、山岸さんどう思います？やっぱしね、子供からね、やっぱりお年寄りっていうか、やっぱ幅広くね、やっぱり親しまれてる、まあ、ラーメンのことだからね、やっぱり国民食ってね、そこまでもうああいうね、もう位置づけられているわけだからね、やっぱり皆さんのお客さんのね、やっぱり健康をね、やっぱり大事に、やっぱり今のそういったね、確かにね、やっぱり素材を、ね、使って安全性で美味しいもの、そうそうそう、ね、それが安心してね、食べていただけるものをね、提供すると、そうですね、そしてまずね、シンプルで、安くて、美味しいと、ね、これがやっぱりね、お客さんにとっても、そうですね、作る側にしてもね、やっぱりそれが一番いいんじゃないかと思うんだけどね。私もね、はい、去年の
3月20日 で、 そうです、ね、ラーメン人生を、まあ、引退っていうかね、やめてしまったんだけどもね、まあ、自分で独立してね、45年、まあ、あの自分なりにね、頑張ってはきたんだけどもね、やっぱり、まあ、ラーメン業界っていうかね、やっぱり若い人たちもたくさん今頑張ってるんでね、これから佐野さんにね、本当に指導よろしくね、頑張ってもらって、今はね結構ね若い人がこう分かんないこととかね、聞いてくると必ず教えるんですよ。そうですね、それはやっぱりそういう付き合いしていかないと後継者みたいなラーメン屋のね、ラーメンの後継者がいなくなるんです、だから山木さんの後は僕に任せてください。ありがとうございます。よろしくお願いします。ありがとうございます。まあね、自分で考えてるのはね、その麺は男でね、スープは女なんだよね。それでやっぱり夫婦ってほら仲いいといいじゃ、ね、すごくいいじゃないですか。だからその一つの丼にね、男と女ね、でバランスよくね、こううまくこうマッチングしてるっていうかね、そういうラーメンが本当に美味しいラーメンじゃないかと、まあ自分では思ってますけどね。大正軒の山岸和夫氏から継承された熱き思い、料理人佐野稔氏がこれから目指すものとは。繊細さと大胆さを併せ持つ佐野稔氏の食材への探求心はとどまることを知らない。まだまだ佐野稔氏から目が離せない。